来て。何時？冷たい。六時。六時。冷たい。冷たい。冷たいよ。冷たい。冷たい。寝起きドッキリ。六時もう起きる時間なの。朝から何その元気なんだお前。何？朝からお前きついって。朝からお前きついって何よ。今取れた？なんでだからなんであ痛っだから起きてもだって起きる時間起きる時間起こしてって言ったからあじゃあほら起きてはいあ起きてください。まぶしいまぶしいっす。私も若干まぶしい。この間されたから私この間私がねね起きどきされあ冷たい私ほら冷たくない？すごい冷たくない？えめっちゃ冷たくない？結露してる冷たい。今日寒いんでだって、ね、私たち打ちしがれてる見て、うん、ほら見てもうダメだってなってる。何？何だから6時半に出るっつったじゃん。6時に起きるって言ってたでしょ。もう過ぎてんだよ6時。嘘だ。嘘だじゃない。本当だ。本当だ。嘘だじゃない。嘘でしょ。ええ本当だ。YouTube ファンフェス帰りの私なんですけど、朝からね仕事何もさだからさなんで 寝ちゃうのだからだからえなんでだからえいやいやいや。嘘でしょ。何がその嘘って。まだ4時ぐらいでしょ。じゃだからもう6時よ。なんでそんな元気なの。え、なんでって何？私もだってこれから仕事だもん。なんでそんな元気な。これから仕事だから。てってりー。うわ、怖え。今顔に当たりそうだったんだけど。当たんないよ、だって。いやいや、全然違う。こんぐらいあるよ、さ。ほら、ここでまたさ、なんかそう、荒れるからやめてくれる。こんぐらいありますから、ちゃんとさ。寝起き。ドッキリ。ねえ、芸人さんすごいと思う。大成功。雨は夜更けすぎに。雪へと変わるだろう。なんで隠してるの。私の方でだって寝てるから私今日床で寝てたんだよ。だってこちゃんです。おはようございます。私床で寝てたから全然寝てないんですよ。でねこれやろうと思って何それ買ってきたの。買ったな。うん俺映ってなくない。でかすぎないよ。はいでもね、うんすごく嫌な嫌な予感がしたの、うん、どうしたの。何、うん、すごく嫌な予感がしたの。何さっき。まあまあまあ開けてみましょう。電池か。電池だな。今電池があったぞ後ろに書いてあったぞ。電池だろ。ありさ、ダモなんでもらいます。寝起きなんで僕。なんで見ちゃうかな。ここでしょ。なんでメガネかけちゃったかな。三つでしょ。なんでこのデカデカと書いてあるかな。別売りあるんじゃ。さっきすごい。あるんじゃね。うち単4しかないんですよ。いや何家電の中の電池をすべて出せと。現状ね。それ単4じゃない。単4で全部単4っすね。これ多分単3かな。ハイジになる。あなたいつもハイジだから。ハイジどこ行くの。あ、えどこ行くの。アルモンジロのアルモンジロのアルモンジロのところに行くの。あのね、メガネ買ったんです。買い替えました。うおなんか思ってたより楽しそうなんだけど。やばいテンションめっちゃ上がるこれ。あ、これ何。ヤシの木だよ。ヤシの木4本ある。4本。今度じゃあ三択と提灯だね。なん提灯なんだ。デカキンでもあり。そうだね。兄貴をさなんかさバーターとして使うのやめろよマジで。もう組み立っていく。え、どこ組み立っていく。懐かしい。私が好きだったやつ。新しい学校のルラスっていうやつなんですけど見てみてください。面白いから。怪しの木に。え、すごい楽しい。意外とボサボサ。
て、ほら。あなたなんでいつもモザイクかかるの？いや、でけえんだ。雑魚がだから高えんだ。足短くねえし。私と同じなんじゃない？ガラケーなんじゃない？やめろ。立ったんじゃねえんだから。どうやってやるの？置くの？見て見て見て。食べて。食べて。これどうすればいいの？え、これ、あ、大きい子がいるんだ。あ、大きい子がいる。これ何秒でやるとかやる？これ。何秒で何秒で捕まえられるかとかやる？うん。わあ、これやりたかったんだよな、ずっとちっちゃい時。ちょっと組み立てます。うち買えなくて。もうね、貧乏みたいなやつだから、ほんと。買えないっていうか、なんかうちのいとこが持ってて、私持ってるんだよね。あ。刺さっちゃう。すごい！できた！お魚！すごい！お魚ランド。これで？お魚釣りランド。これで2本でしょ、まず、うん、もう1個探して。うち電化製品ないからな。これ探す時間でめっちゃカットしなきゃいけない。ほーだって電化製品なんかさ、改めて見るとないね、電化製品。ないな、ほとんどこっちだからな。辛いな。あったかい。あー、なんで単四だけあるの、うち。炭酸、炭酸、炭酸ねえな、本当に炭酸。いや、やっぱ電源に頼るとダメだね。電池大事だな。電池大事だよ、本当に。だって電源コード使えなかったら。いや、どこかになんかあったはずやけど。親父みたいになって。あ、あ、きたー、きたー。あ、いや、来たよ、来たー。マウス、この分。え、違うよ、絶対入るよ、普通に撮ってみ。撮れるよ、しっかり固定するためにはってことでしょ。絶対いらなかった。もうね、悲しくなってきちゃった。もうダメだ、もうダメだ。はい。おお、お、わ、わ、わ、怖い。ああ、怖かった今。シュールだな。え、めっちゃ怖かった今。魚怖っ。でーれれれみたいな。私これこんなん夜中にやり見たら怖い。これで起こしてくんなくてよかったもん。私これで今起こそうと思ったけど怖い。朝からこれ怖いな。さお用意。なんで折れちゃうの？あ、あ、またもきつい。じゃあ行くよ。どっち？スイッチをオン。いやー。あ、取れない。え、意外にむずくない？意外にむずい、これ。あ、あ、釣れた。えい、あ、釣れた。あ、難しい。いや、取るのめんどくせえ。あ、あ、あ、こういうフェイクが。全然釣れない、シュール。これさ、でっかいのだから釣れるんじゃない？はい、はい、釣れた。ねえ、これでっかいのだからじゃないの？でっかいのとりあえず全部釣るの？でっかいの釣って、うん、結構シュールだよ、これ。シュールだね、うん、結構遅くね。遅い、電池が…だし、もうダメや、ダメや、もうこれ魚たち、やばい、これさ、ねえ、ん、あの先生、いい？言って、うん、下手したらこれ途中で止まるんじゃない？ね、だから早めに。ねえ、お祭りしてるよ。ねえ、入んないよ。あ、ずるい。ねえ、ダメ。よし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 。ねえ、ねえ、ちょっと待って。
ねえこれどうなの。あねえちょっと待ってちょっと待ってちょっと待ってた尽きた止まっちゃった尽きた一人残りちゃった。ちょっともう一回ちょっと頑張りましょう。じゃあくるくる回しくるくる、はい、電池くるくる。あこっちか口いやー買ったでもカラフルでもカラフル電池を買いましょうね皆さんあとドライバーは必要ありません。なんでドライバーって書いてあるのそれ。本当だよね。飽きた飽きたまたやろう。せっかく今度さ、なんだろう、これにさ、これみんなでやってたって。これにさ、例えばさ、あの当たりとか外れた王様ゲームみたいなやつやろうよ。これで、うん、なんか何かしらさ書いてやろうよ。シール貼ったりとかさ。虫かと思った。シール貼ったりとかして。あ赤が出たら。そうそうそう。お前何やるとかそういうやつね。そうそうそう。パパパパパパパラダイス。イエイイエイイエイ。テレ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 。って感じだった。トリッピー。そう、それ私なんだっけ、ラムちゃん、ラムちゃんじゃない方、ミッフィーじゃなくてウータンみたいなやつ。そう、なんかなんだっけ、ウータンが一番好きだった。なんだっけ、ミッフィーみたいなやつ。え、調べますじゃん、すいません調べますよ、もう。あ、趣旨ずれてるよ。お片付け、お片付け、遊んだ後はお片付け、お片付け、遊んだ後はお片付け、友達の家で遊んだ後はループしないときちんと片付けて帰りましょう。どの片付け、友達の家で遊んだ後はしまじろう。え、友達の家で遊んだ後はしまじろうだろ。しまじろう見よう。しまじろうとチャレンジ島の仲間たち。あ、チャレンジ島。うわ、近かった。何何、ミニ？ミミリンです。ミミリン。ミミリンです。なんてウサミミじゃねえんだよ。ユリリンみたいなやめてくんない。ミティみたいな感じ、なんかすべてに対してユリアンみたいな。ユリアンはやばい。ユリアンとかユリアンミティ。え、桃山ニャッキーって誰？誰それ？知らない。島次郎仲間？みんなの紹介って書いてあるよ。ほら。桃山ニャッキー。誰それ、見たことな い, ない。え、新しい子かな。しかも緑原っていうの。え、しかも大型なの。島城、空のトリッピー、空のトリッピーって言うんだ。緑原ミミリ。え、下行って下行って、なんか演歌うまそうじゃない。この子しかいないの。あとはいや、いるでしょ。花ちゃん、花ちゃんで可愛い。花ちゃん好きだった。あ、トトリビビ ビ, ビ, ビトリッピーだから。ミミリのパパシュールじゃないか。何。え、でもラムリンが消えたって書いてあるよ。名前、あ、名前か。待って、ってことはドットとペイズリーも消えたってことなんじゃない。さよならラムリン。さよならラムリン。父親の家へ引っ越すことになり。え、待って、もし、え、むしろ買った、え、そう、え、いろんな事情がわかんない。ちょっと待って、え、しまじろうってどこに住んでたっけ。チャレンジ島でしょ。チャレンジ島ですね。だってラムリンフランスに行く。え、どこに引っ越したの、ラムリン。ラムリンどこ、え、どこどこどこ。フランス。なんで堅実にしてんだよ。フランスとはおしゃれだってみんな言ってる。まあでもフランスっぽいけど、出荷されたんだろう。ラムリンのお父さん芸術家なんだって。ラムリン首。え、やだこれ、かわいそう。え、タイガーみたいなやつどこ行ったの。タイガーみたいなやつってシマシロなんじゃないの。違うって。私さ、ずっと思ってたのそれ、さっきから。だから、いや、わかるよ、オレンジの子でしょ。そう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 、ちょっとオレンジの子でしょ。 Yo baby みたいな感じいたじゃん。なんかここがスタスタしてる子でしょ。そうそうそう、わかるんだけど、黒猫さん兄弟の花輪くん。あ、黒猫さん兄弟。ドットとドットカラクサペイズリーで、はぁ、命名博士だ。命名博士、懐かしい。懐かしいね。でもラムリンと仲良かったよね、命名博士。もういないんだ。メメ博士って何作ったっけ。わかんない。メメ博士のとこ行ってなんか聞いてんだよね、いつもね、みんなに、メメ博士みたいな。メメメメのメメ寝れるね、なんかなんか呪文みたいに聞こえない。メメのメメメメのメメメメのメメ。トミー、
お一人称僕お調子者あ島次郎のだから島太郎の奥島次郎のお父さん島太郎ので奥さんが桜で桜のお兄ちゃんの子供なんだ。すごい遠いね。え待って、だって海外で生まれ育ちてもさ、だから海外があるんだやっぱ。来る。ああ、モグ太郎とモグの助も知らないもしかして。なんかこのモグ太郎モグの助はなんか出てきて本当にそうなのかみたいな声なの。すごい面白い2人。母親私みたい。ピンク星人じゃん。私だ。デカ子お母さんってなんだっけ。なんで今デカ子お母さん出てきたの。デカ子お母さんで調べてみて。そうだ、アンパンマンじゃん。他局じゃんむしろ。そうだ、寒かったんです。寒かった、寒いよ。チャンネル登録してね。チャンネル登録してね。一回ぐらいしてた。何口紅つくの。ティッティ、今日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録ボタンはここら辺に出しておきます。ポチッと押していただけると現在の状況が見れるかと思います。そして登録ボタンはここら辺に出しておきます。そして現在の気になる情報とかは関連動画とかから飛ぶなーり、動画ってとこうして他の動画に、他の動画とんでもないじゃんですみんなの動画見て、楽しい動画見てハッピーになってください、うん、はい、ということで、はい、またね、バイバイ、バイバイ。お尻かわいい、この横か、かわいい、横から見てもかわいい。ティッティも泳ぐの。ティッティも泳ぐの。あ、かわいくなっちゃった。うわ、白子を見た。白子走ってみて、ティッティ。キモい。